遅れてくらし明かりきるハートのペリハッピー明らかにダントツでピカイチ相変わらず脱皮してる毎日プリンプリン誰の七光もいらないお前のアイスよりアイシー俺パッと見できないことばっかりだけどベリーハッピー呆れてる呆れてる周り恵まれてる家族友達もう反則的タッチ君ら俺に任せとけばいい教科書にない問題集にない超パッとなましない鏡